何もわからないまま前を向いても道はなく振り返ることすらできないのなら目を閉じてごらんそよ風とかけっこしているね受け止めたぞお嬢ちゃんよう北さんの方に飛び込んできてくれたもう死のうなんて考えるんやないぞお嬢ちゃん北さんという親友がおるやないかもう死にたいなんて絶対に言わせへんからなお嬢ちゃん北さんと一緒に生きていこうやないか何でも相談に乗るからお嬢ちゃんええ匂いや女子高生の匂いや女子高生ああ若い頃の妻を思い出すこれはシトラスミントとピーチのシャンプーとこれはあれやな女子高生特有のホルモンの分泌の匂いやなお嬢ちゃんよしお嬢ちゃん次はお嬢ちゃんが上や北さん下やよしよしよしいいよリラックスして力抜いていいから力抜いていいからあ北さんあ力北さんに委ねてくださいあっ何お嬢ちゃん何あっあいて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 お嬢ちゃんお嬢ちゃんお嬢ちゃんいっちゃったお嬢ちゃん生きていくんやぞー友達も好きになれないパパもママも分かってくれない話せる相手がいないのなら目を閉じてごらん未来の君が立っている周りの空気は温かい
ことがないような景色だってあるさ。さあ目を開けて、行き先は少女が明るい未来に向けて飛び立っていきました。北さんは最近ね、非常に勘違いされやすい、誤解している人が非常に多いんです。北幸吉は変な小芝居をなしには歌は歌えないんじゃないか。わけのわからんオチのないコントなしには歌が歌えないんじゃない。何を言うか。そんなことはございません。フォークシンガーですよ、まあ、言うときますけどね。それでは北幸吉の歌う応援ソング、中高年頑張れ若いやつに負けるもんかというような歌でございます。ヤングヤングヤング、聞いてください。髪が薄くなって、叩いて刺激を与えてもめまいがするだけで、鼻毛がどんどん伸びるだけど、ヤング、心はヤング。中高年をなめるなよ。中高年のみんな立ち上がれ、立ち上がれ。ちょっと歩いた翌日は別になんともなくて、四五日経ってから全身カチカチになるだけど、ヤング、心はヤング。体の衰えクソくらえ、若いやつには負けないぞ、負けないぞ。3年前に膝をぶつけてできたあざが消えない、皮膚の再生能力が悲鳴を上げているだけど、ヤング、心はヤング。体の衰えクソくらえ、親父狩りを撲滅しよう、撲滅しよう。手に入れたものは紛れもない残尿感、一度トイレに入ったら数分パンツを上げれないだけど、ヤング、心はヤング。中高年をなめるなよ、中高年をなめるなよ。若い人が多いですけれども、明日は我が身です。